そして移籍後初ホームラン板山雄太郎選手、そして先制の犠牲フライと最後はナイス守備を見せてくれました福永裕基選手です。では本日の指名を伺います。今シーズンの2勝目となりました。まずはその2勝目の感想を聞かせてください。そうですね、やっぱり1勝目からすごく時間が経ってしまって、本当に嬉しいです。お願いします。5月の大会ちょうど2ヶ月ぶりの勝利となりました。いろんな思いを持ってのマウンドだったと思うんですが、今日はどんな思いでマウンドだったんでしょうか。そうですね、やっぱり最近は中盤に捕まってしまって、試合を崩す試合が多かったので、今日、1点取られてしまったんですけど、なんとかリードした形を後ろのピッチャーに回すことができて、頑張るからね。巨人との切り札も非常にあったと思うんですが、今日はピッチング何が良かったですか。そうですね、やっぱり先制点取ってもらって、自分の中ではすごく楽にピッチングすることができました。その先制点の結果は、エレツ投手の今シーズン初ヒットでした。あの打席はどのように振り返りますか。そうですね、やっぱり自分も一人の打者として食らいついて、ライトゴロになりそうだったんですけど、なんとか走りました。そして最後は一緒にお立ち台に立っている福永選手の犠牲フライで先制のホームを踏みました。あの時はどんな気持ちでしたか。そうですね、ランナーコーチャーの大西さんからタッチアップあるよって言われて、ちょっと嫌だったんですけど、まさか初球でダジャンプとは思わなくて、全力で走りました。ただ、今シーズンとして、昨日の高橋宏斗投手に続き、非常にいい流れで連勝となりました。それについてはいかがですか。そうですね、昨日の宏斗が本当に最高のピッチングを してくれて、僕自身もストライクゾーンでしっかり勝負したいので、いい流れに、そうだね、してくれたので、明日も勝って3連勝を目指したいと思います。では最後に福永投手、ご自身の次の登板に向けての意気込みをお願いします。今日6イニングで回ってしまったので、もう少し長いイニング投げて、勝てるように頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。はい、福永でした。今日は福永投手にお話を伺いました。そして移籍後初ホームランとなりました板山雄太郎選手です。はい、ありがとうございます。よかったね。あの打席はどのような気持ちで入ったんですか。先頭バッターだったんで、なんとか塁に出て早めに追加点が欲しいというふうに最高の形になってよかったです。プロ通算2本目、6年ぶりのホームランとなりました。球場も広いので、まさか行くとは思わなかったですけど、皆さんの声援の声です。どうも、平山さん、プロ初ホームランも大瀬良投手からでした。またも大瀬良投手からホームランを打ったことになるんですが、それについてはいかがですか。いや、本当に防御率も0点台で、なかなか点は取れないと思ってましたけど、最高に嬉しいです。多くのドラゴンズファンが待つライトスタンドに入りました。ダイヤモンドを回っている時というのはどんな気持ちだったんでしょうか。本当に2列が頑張って投げてたので、アメリカ追加点が欲しくて、スタンドに入った瞬間は本当に嬉しかったです。今シーズンは一戦が始まって5月に世界が登録、そしてここ最近は本当に素晴らしい活躍、ファンの皆さんも板山さんなしにはこのシーンはありえないというふうに思っていると思いますが、最近の活躍というのはご自身ではどのように感じていますか。本当
当に、育成からスタートしましたけど、たくさんの人に、支えてもらいながら毎日野球ができているので、これからも感謝の気持ちを忘れずに、頑張っていきたいと思います。アクーコの大事な試合が続きます。アクーコに向けて平山さん、最後意気込みをお願いします。まだシーズンの半分を繰り返したところなので、なんとか一つでも上の順位に行けるように頑張っていくので、明日以降も応援よろしくお願いします。移籍のアクーコでした。山田美佐郎選手でした。さあ、そして福永裕樹選手です。ゲート内で名前を見チャンスだったんで、なんとか先制点先に取れるように入っていきました。いろんな人が攻撃しました。好投手、大瀬良投手の初球を狙いました。あの狙い、そして感触というのはどうでしたか？やっぱりいいピッチャーなんで、積極的にいかないと、やられると思ったので、初球から、はい、なんとかしたいなと思って出ていきました。あの三塁ランナーの梅津投手の走塁というのはどのように見ていましたか？いや、まあ本当はもっと楽に返せたらよかったと思うんですけど、なんとか梅津が走ってくれたので良かったです。さあ、そして最後の9回、あのサードの守備、ホームベースの後ろ向きながらの守備、最後の送球ダブルプレーとなりましたが、あのシーンを振り返っていただけますか？いや、もう必死でなんとかアウトにしたい、勝ちたいという思いが出たプレーだったかなと思います。補給してから欧米の送球、本当に素早かったことですか？あの辺りの意識というのはどうだったんですか？いや、もうランナーが一旦見えたんで、すぐしばらく3連勝がないんで、なんとか明日もう一つ勝って、3連勝できるように頑張りますので、今日以上の応援、明日もよろしくお願いします。今日のリードは福永裕樹選手、板山裕太郎選手、そして梅津